パーティーは残念そうにシャッダウン。解決策何一つ見出せずまるで存在感なし。ワン、ツー、スリーで実体験初手で敗北したかのようなクラウチングスタートかっこつけたとて一切浮かばれることもなく落ち込んでる今などないニューワールド。あの場所へ一心不安に駆け上るだけ。舞い上がれ命の精霊よ。鏡に映った幻とってちゃんその次のポーズ滑稽な未来へ。ディレクターが希少価値なんてのは瞬殺で葬られてる。解き放てこの手の中にある偽りは全て読みの空へ。さあこの僕に授けようとする報奨は自由と楽どちらの苦行。くだらないまがいものを